はい、皆さんこんにちは、マネアリグルビジです。では今回はギレンの矢は大きい星の覇者ガルマプレイの続きをやっていきたいと思います。使えるモビルスーツはね、アッガイに限定する、アッガイに縛るというプレイで、ここまで進めてきています。では早速続きの方を始めていきましょう。情報部からの報告ということで、連邦政府内部に動揺が広がっているようです。前回ね、ベルファスト基地の攻略を行って、かつですね、シャアをジャブローに送り込んで、ホワイトベースも撃破するというね、大戦果を上げて、連邦からすると敗戦続きというね、状態になっているんだと思います。レヴィル将軍の更迭論も囁かれている。これで、また勝利に一歩近づいたと言いたいところなんですが、我々の使ってるモビルスーツアッガイがですね、だいぶ微妙なんですよね。なので、ガルマ隊自体はですね、それなりに苦戦をするんじゃないかなというふうに思われます。では幹部会議2件確認していきます。主力兵器の量産。まあ、これは主力兵器が何になったとしてもアッガイしか使わないのであまり関係ないですね。で、二つ目がマドラスの進行ルートですが、これも、どちらでも構わないかなと思いますので、サクサクこなしていっちゃいます。では、こっから出撃をしていきます。まあ、いつものようにですね、アッガイで固めてありますので、アッガイを中心に、戦っていきましょう。まあ、ただですね、前回シャアが部隊に新しく入ってくれているので、ここはしっかりシャアをね、連れていきましょう。で、シャアの力をね、見せつけてもらうと。赤い彗星のシャア、ここにいたね、シャア。で、あと他の、パイロットも配置につけておきます。では、マドラス攻略に向けて最初のステージ。ジャカルタ攻略戦を行っていきます。ここも海の多いステージなので、まあ、しっかり水中に引きずり込んで、案外の得意な場所でね、戦っていければ、無難に戦えるかなというふうに思っています。はい。殲滅成功してます。ジャカルタはね、まあ、サクッと攻略できました。まあ、シャアの強さもあると思うんですけど、まあ、シャアに限らずパイロットのあるなしでね、だいぶ変わってきますね。ギニアスから通信です。アプサラスの話かな。アプサラスがね、仮に配備されたとしてもアッガイしか使えないですからね。まあ、ただ他の部隊はね、アプサラス配備できるんであれば、まあ、今のところ使う予定はないですが、奥の手として増援依頼というのができるので、その増援の中にね、アプサラスが入ってくるなんていうことになると、十分に戦いやすくなれるかなというふうには思います。では、続いてバンコクか。バンコクって聞くとね、タイに遊びに行きたくなっちゃいますけど。では、バンコクの攻略戦出撃していきます。ホワイトベース隊前回撃破したというお話だと思うんですけど、ホワイトベース隊撃破したことによって、ハヤトとか今画面に出てるリュウとかがですね、戦場に普通に出てきてますね。で、結構強い。なので、きっとアムロやブライトもどっかにいる可能性がありそうですね。まあ、そういった強者たちとこの後戦っていく。しかもアッガイでっていうね。これもセイラさんですよね、きっとね。シミュレーションと同じというわけにはいかない。これセイラさんのセリフであったような気がする。セイラさんがアムロに代わってガンダムに乗ってね、初めてランバラル隊と交戦するときにこういうセリフがあったような記憶があります。アムロもいるな、どこかに。はい。なんとか攻略してますが、味方の損害も、やっぱりステージを進むごとに増えて、来てるなという感じはしますね。ではアプサラスのイベント多分次に進むと思いますので、それを見ながら
マドラスに向けた進軍ステージ進めていきたいと思います。はい、アプサラス開発のために 6000AP 欲しいと。いや、案外しか使ってないからね、 AP ポイントむちゃくちゃ余ってるんですよ。全然あげます。 6000AP 差し上げましょう。まあ、結局アプサラス配備しないですけどね。それでもアプサラスはね、完成してほしいので送ります。で、衛星設備うんぬんかんぬんって話だったね。今幹部会議、衛星局からの提案、医療体制の改善、我々が戦場としている地球はスペースコロニーに比べて衛星面においてはるかに多くの問題を持っている。まあそうだろうね。で、医療体制を充実させましょうということですね。うん。AP3000 ポイント使う。ほう。で、傷ついたパイロット、戦線復帰が早くなるということか。これはもう大賛成だ。なんといっても、案外に乗っているパイロットたちは次々に撃破されていくので、そうすると次、負傷兵として出撃できないことが、まあ、それなりに回数あるんで、まあ、それを避けるためにですね、ここは、医療体制の充実を図りましょう。はい。医療体制の拡充、賛成多数で通ってます。では、カルカッタの攻略戦になります。まあ、特に編成に変更はないんですが、また海辺に、というかね、水中に敵をできるだけ引き込んで水中を使って戦っていければいいかなというふうに思ってます。で、先ほどの幹部会議で医療体制の拡充を行ったので、パイロットが撃破された時に戦線復帰できるスピードは速くなっているとは思うんですけど、まあ、それでもね、まあ、撃破されないに越したことはないですので、まあ、しっかり撃破されにくい環境というものを作りながらプレイの方はやっていきましょう。はい、カルカッタの攻略完了です。ここも敵の部隊が4部隊ということもあって、一部機体撃破されましたけど、まあ、苦戦することなく攻略完了しています。では幹部会議に関しての協力依頼要請は有利から入ってますね。アプサラスに関してかなり物資を回しているのに成果がないということで、もうやめてくれっていうね、そういうことに対しての協力依頼ですね。いや、これ 6000AP さ、渡してるから一度も完成させてほしいよね。アプサラスの開発計画について中止を提案してきているので、これには反対をしていきます。はい、アプサラス開発計画は続行でね、押し通しました。ではマドラスの攻略戦開始していきます。ではマドラス攻略戦です。今回も海辺をね、しっかりと確保しながら連邦軍を迎え撃っていきましょう。はい、これでマドラスの攻略完了になります。第1部隊がね、壊滅、第5部隊かな、壊滅状態になりましたけど、無事クリアできています。では、次回はですね、ジャブロー攻略になるのかな、続きをプレイしていきたいと思います。